皆さん、こんにちは。こんばんは。デシモです。いつもヒーリングを受けてくださりありがとうございます。今回初めてこのチャンネルを見つけてくださった方もどうぞよろしくお願いします。今回ちょっとだけ告知がありまして、デシモヒーリングというオンラインストアをオープンしました。こちらで6月にですね、フランスの特別なパワースポットからお送りするヒーリングをご案内しています。私が長年通って見つけた最高に気持ちのいいエネルギーを感じる場所から行うヒーリングで、このチャンネルを見てくださっている皆さんにぴったりの癒しをお届けできるのではないかと思っています。この動画とチャンネルの概要欄に URL のリンクがありますので、そちらから飛んでいただけます。ぜひオンラインストアのページを覗いてみてください。ご参加を心からお待ちしております。それでは今回のヒーリングについてお話しします。今回はこちらのゴールデンヒーラーというクリスタルでヒーリングを行います。一部もしくは表面全体がヘマタイトの影響でイエローゴールドがかったコーティングがある水晶で、前回のアナンダライトと同じく超高波動の宇宙の波動に属するクリスタルになります。このクリスタルは見た目通りエネルギー的にも金色の光線を放っていて、肉体の癒しと意識の拡大を行うんですが、一番の特徴は自分の中のご神体とでも言うべき存在に気づかせてくれることです。このチャンネルもヒーリングも宗教とは関係がないんですが、でも困ったことにですね、どうにもこうにもその神様的なものが出てきてしまう石なんですね。で、これから少しの間このクリスタルについてお話ししますが、すぐにヒーリングを受けたい方はヒーリング開始までタイムスタンプでお進みいただき、お話は後で聞いていただいても大丈夫です。また自分でもクリスタルとワークをしたい、もっと仲良くなりたい方は、クリスタルの呼吸の部分もぜひ行ってみてください。このゴールデンヒーラーは、こちらはアメリカのアーカーソン州から、こちらはブラジルからやってきた個体です。すごい綺麗な形ですよね。整っていて。で、ちょっと集まっているような、仲良く並んでいるところが可愛いなって思ったんですが、見た目金色っぽいけど、光は緑とか紫もあり得るよなって思って、調べるために自分にヒーリングしてみたところ、見た目通り金色の光でした。しかももうこれ以上黄金になれないぐらいの黄金っぷりがもうすごいんですね。その金色の光線がとっても美しい草原に見えたりして、野生の花もたくさん咲いていて、何か現実の恐れとか心配とか不安とか、現実的に動けないっていう感覚が全く存在しないような、天国があったらこういう感じなのかなっていうような安全な場所が自分の中にできたような感覚でした。で、しばらくそこにいると地面が突然割れて、自分のエネルギーも大きく地中で動いているような感覚があったんですね。で、やばい、動かないとって思ったら、頭の中にこっちだよっていう言葉が実際聞こえてるわけじゃないんですけれども、こだましてて、で、まるでゴールデンヒーラーに導かれているような感覚がありました。それからそのこっちだよタイムが10分ぐらい続いて、で、その声を追いかけつつ、長くない？どっちだよって言おうと思った時に、突然ですね、第三チャクラ、ここの溝落ちとか胃のあたりですね。そこに青白いけど光が金色のグレートセントラルサンが入ってきたんですね。で、直感でこれが宇宙の金色光線の源であるグレートセントラルサンだって認識したので、どうしてそうだと分かったのか、ちょっと説明ができないんですけれども、それが入ってきたことが分かったんです。で、どうやらこの第三チャクラがグレートセントラルサンの出入り口になっているみたいで、入ってきた後は全てのチャクラに黄金の光を感じることができて、圧倒的な安心感を感じました。ソーラープレクサスの自信や希望を持って進む推進力に、ハートの愛やサードアイの直感、ルートチャクラやセイクラルチャクラの生命のエネルギーが全て流れ込んできて、何も心配しないで動けるっていう感覚を与えてくれました。このエネルギーに包まれていると、生きていくことへの恐れや、まだ起こっていないことへの心配や不安がなくなり、とっ
っても素直になれるので、魂に導かれるままついていってみようかなっていう好奇心が生まれて、リラックスしたままワクワク感を感じられます。ヒーリングクリスタルの研究家のジュディ・ホール氏もオラクルカードのガイドブックの中で、ゴールデンヒーラーには強力な変容のヒーリングエネルギーが吹き込まれていますと記していますが、変容に身を委ねる、これをまずヒーリングの中で体験することができるから、変わる時が来てるけど変わるのが怖い、不要なものを手放すことへの抵抗感がある人も、だんだん抵抗感なく優雅に変わっていくことを受け入れられるのではないかと思いました。それからもう一つすごい特徴があって、それがですね、冒頭にお話しした自分の中に神様的な存在を見つけるということです。ゴールデンヒーラーについてヒーラーのロバート・シモンズ氏も、先ほど出てきたジュディ・ホール氏も、キリスト意識へのアクセスということを言っていて、人間がキリストの乗り物となり、その意識に入れるように導くそうなんですが、正直それが何なのか、キリスト意識って言われても、実感として分かってなかったんですね。だけどその意味が妹に遠隔のテストヒーリングをしていた時に分かったんです。でそのきっかけは、妹のルートチャクラにゴールデンヒーラーを、こうやって遠隔なのでこういう図でですね、当てている時に、ものすごい勢いで竜が出てきたんですね。もう出てきちゃったって感じなんですけども、それで私は江ノ島っていう龍神のメッカみたいなところに通ってるにもかかわらず、龍神ってちょっと宗教的すぎるっていうか、スピリチュアルすぎるっていうか、あとちょっと男性的だし、イメージが正直本当に失礼かもしれないんですけども、怪しいって思ってたんですね。で、龍神様と仲良しの方、本当にこんなことを言って申し訳ないんですけれども、でも最近までそう思ってたんです。で、それには私がですね、ちょっと西洋かぶれしすぎてるので、どうにも馴染めない感じだったんですね。でも数ヶ月前から何度かこのチャンネルのヒーリング中に龍が出てくるようになってて、その度になんでだろうっていう感じで半信半疑だったんですが、とうとう妹からですね、竜が出てきてしまって、しかも鱗一つ一つももうはっきり見えるぐらい、もう触れそうなぐらいしっかりとした、健康そうな元気いっぱいの黄金の竜で、もうこれは認めざるを得ないわ。龍神様いるわって思ったんですね。で、そしたらその存在を認めた瞬間に、その龍神様が、めちゃめちゃ嬉しそうにくねくねして踊るように動き回ってて、もう面白いし、元気良すぎるし、可愛いけど神々しいしで、もう圧倒されてしまいました。それで妹に終わった後に、ねえ、もしかしてだけど、くんちゃん、龍神様ついてるって聞いたんですね。そしたらもう妹がそうなのって、妹も私が龍神様に抵抗あったのを分かってて言えなかったらしいんですが、少し前から龍神様が来るようになって、懐かれてて仲良くしてるっていうことを教えてくれました。なので、妹の神様としては龍神様がいて、神様といえば、例えば、キリスト様っていう意識がある方には、キリスト様の意識がやってきてっていう風に、自分がそれぞれの神様の生きた乗り物になって、それぞれの神様の意識にアクセスできるように導いてくれるのかなって、ちょっと推測なんですけれども感じました。なので、このヒーリング中にそういった存在を感じたり、思いを馳せたりする方もいらっしゃるかもしれません。これを別の言い方でもっと現実的に説明すると、自分の恐怖や不安や執着といったエゴを明け渡して最高最善の魂に身を任せるっていうことなんだと思います。そしてそれはこのゴールデンヒーラーが見せてくれる黄金の光に包まれた草原の中でリラックスしていたように、豊かさと光と愛を目いっぱい味わえる時間です。ゴールデンヒーラーは黄金の光を注入して肉体のエネルギーを癒し、また現実に感じている時には頭で作り出してしまっている不安を吹き飛ばし、安心できる居場所と光の源を自分の内側に見出すことによって
して地球で現実の中にも自己実現をするよう強力にサポートしてくれます。どのヒーリングでも必ず地球としっかりつながれるようグラウンディングを心がけていますが、投稿順にヒーリングを受けてくださっている方には2週連続で超高波動の石になりますので、続けて受けていてちょっとそわそわするとか違和感がある方は動画の概要欄に地球の波動のクリスタルを使ったヒーリングをご紹介しておきますので、そちらも自分の調子を見ながら受けてみてください。あと終了後に翌朝でもいいのでお水を少し意識して飲むことも忘れずにお願いします。それではここからクリスタルの呼吸を行います。このゴールデンヒーラーを手のひらにしっかり包んで持っているイメージをします。100g あるので結構しっかりとした重みがあります。手触りはですね、サラサラしてちょっとマットな感じです。その手を胸の中心、ハートチャクラに持っていってゴールデンヒーラーをくっつけるか近づけてみてください。そして最初は腹式呼吸で吸って吐くときに自分の手から光の波動が出ているつもりでゴールデンヒーラーにその波動を届けてみてください。あとは胸で呼吸してもいいので深呼吸をしながらハートにこのゴールデンヒーラーを迎え入れるイメージをしてみてください。それでは約1分ちょっと時間を取りますので始めてください。このヒーリングでは私の個人的な気や念などがあなた様に届くことは一切ありませんし、技術的にもできません。私が管になり、クリスタルの波動と宇宙の光のエネルギーをお届けし、あなた様に合わせて最善の状態に調整されますので、リラックスして受けてください。特に集中する必要はなくて、他のことをしていたり寝ていても大丈夫です。瞑想の BGM として使ったり、一緒に体や呼吸の感覚を感じながら受けるのもおすすめです。最後の画面でカード3択メッセージもありますので、よかったら何かのヒントにしてみてください。また、スピリチュアルなこと、ヒーリングで感じた見えない感覚的なことなど、何でも気軽に話せるような世界にしたいので、感想をコメントいただけるととっても嬉しいです。それではあなた様のヒーリングを始めます。
はい。終わりましたので、起きている方は手足の指をちょっと動かしてみてください。ゴールデンヒーラーは、豊かさについて教えてくれる、石でもあるんですけれども、その豊かさっていうのが、私が見えたビジョンからお話しすると、エネルギーの循環っていうことを言っていたんですね。あなた様がエネルギーを出すことも大事だし、もちろん入れることも大事だし、あなた様のエネルギーを大きくすることを、そう優先してほしいっていうことを言っていて、優先することによって、その冒頭に話したこの石が導いてくれるあなた様の、神的な神様的な存在っていうのが喜ぶっていうことを言ってるんですけれども、今回すごく感じたのは、ハートチャクラのところで、ものすごい金色の雲っていうか、なんていうんだろう、本当にもうニョキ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 、どんどん大きくなるようなものが、もう一斉に出てきたんですね。で、それは最初、例えば抑えていた感情とか、何かそのネガティブなものかなって思ったんですけれども、ちょっと見ているとそうではなくて、あなた様の喜びとか、本当にお腹の底から湧き上がってくるポジティブな衝動みたいな感じなんですね。それを、例えばあなた様は、ちょっと周りに気遣って、自分がものすごく、出したい本当はポジティブな気持ちとか言葉とか優しい、本当に愛あふれるような態度とか、そういったものを本当はなんかわーって出したいけれども、それをちょっとできない。例えばですよ、できない環境にあったりとか、それはなんか社会の中で、ちょっと自分を自虐的に言った方が、なんか場が、なんて言うんだろう、収まることってありますよね。なんかそういうふうに気を使ったりとか、空気を読んで、自分の、あなた様のすごくいいところっていうのを見せないようにしているみたいな、そういうこともあるんじゃないかなって思ったんですね。もちろん全員に当てはまることではないんですけれども、あともう一つは最近あなた様の中に何か希望とか、自分ってもっとできるんじゃないか、もっとこんな能力があるんじゃないかとか、自分に対するちょっとこういうことは自信持っていいんじゃないかなとか、挑戦してみたいこととか、そういったなんか希望みたいなものが、出てきた気がするんですけれども、もしそういう方がいたら、それをですね、やっぱり、出すことっていうのもエネルギーの循環をすることだよっていうことを言っていて、エネルギーの循環っていうのは、例えば自分の時間を使うことでも出せますし、優しい気持ちを誰かに向けることでも出せますし、お金を気持ちよく使うことでも出せるし、そういうことでもあるんですよね。だからそうやって、あなた様がその金色に輝く光のエネルギーのような、輝く愛のような気持ちとか、資質とか、才能とか、能力とか、そういったものを、抑えないで出してほしいということを、この石が言っていました。例えばそれがそういうことをしたらちょっとなんかからかわれそうとか、なんか勇気が出ないっていうことであれば、人に見せなくてもいいんですよね。本当に自分が最高の自分を出す時間っていうのを、一日が始まる時に太陽を浴びながら30秒とかでもいいので作ってほしいっていうようなことを、もしよかったらそういうことをやってみてっていうことをこのゴールデンヒーラーが言ってくれてました。で、それから冒頭にお話しした神様的な存在のことなんですけれども、やっぱりですね、このソーラープレクサスのところに置いていた時に、もう一斉に出てきた感じがあって、もう本当に光がもう眩しすぎるっていう感じでした。なので、ちょっとそこの部分で、もちろん何か具体的な神様っていうことではなくても、なんか宇宙の光のようなものを感じたとか、何か感じた方もいたのかなって思います。もちろん感じなかった方といって、自分にそういうものがないっていうわけではないので、必ずこのエネルギーはあなた様が動揺していれば流れて、あなた様のタイミングで、最善の状態に調整されていきますので、楽しみにしていてください。それではですね、今回のこのゴールデンヒーラーのヒーリングを終わります。この後ですね、カードを3択出しまして、メッセージもありますので、もしよかったらそちらの画面も見てみてください。今回もヒーリング受けてくださりありがとうございました。またね。